運びでありがとうございますね。本当に大変なもんでございまして、今日は、班長の方から資格が来てます。この先ほど言いましたようにですね、私が一番若いんですね。これで一番若いんですよ。あともう私ちょうど、ちょうど去年還暦になりましてですね、今年61になるわけでございますけど、あとは60代70代上は80代ですからね。言ってないそうでございますね。そうですか、本当に。じゃあ60代半ばぐらいまでの、人たちで今日は、一日楽しんでいっていただきたい。一日そんな長くないです。本当あんまりこうやって突っ込んでくると伸びるよ。ね、月齢ですから大丈夫ですか、ね、もうよく私この会が始まるときにお客さんがいっぱいでなかなか入れんもんですから、外で待ってるのもなんなんで、ちょいと脇へ飲みに行くわけですね。で、まあ、9時やからもうそろそろ終わるかなと思ってそこへドアのところまで来るとやっと4人目がここに上がったくらいですからね。もう本当に何やってんですかねこの会ね。一応7時から9時までという形になってるわけでございますけど、とりあえず定時っていうのが15分だそうですからね。今初めて知りました。ヘルちゃんが、今日は定時に始まるの、うん、15分って言って、もうね、7時からですよね。まああんなことはどうでもいいんですけどね、ちっとも笑ってくれないんで。さあ今日はね、もうとっとと最後の客演のために時間をたっぷり取りたいんで、なるべく早口でザーッと言って芝居たいと思います。まあ普段は私メガネをしております。今日は講座用のおしゃれメガネを忘れてまいりまして、メガネなしですからとても前の方が綺麗に見えます。嘘です。大変なもんでございましてね、嘘なんてのはあまり良くないですね。嘘つきってのはあまり良くないんですけど、ホラ吹きってのがなかなか可愛い、うん、そんな話を今日はちょいと短めに、うん、どうでしょうかね。私の場合ですね、10分の話を大体20分ぐらいやるといういつものパターンでございますんで、途中で、1回忘れ、2回忘れ、前に戻って、3回目にまた忘れて、半分のところまで戻って、オチを言ってから、真ん中に戻ってといういろいろなパターンを踏むわけでございますね。ですから10分の話が大体20分になるわけでございますけどね。今日は、忘れたら忘れたまま次へ行きますからね。10分の話が5分で終わるかも分かりません。はい、まあそういうことでございまして、一つしばらくの間お付き合いを願いたいと思います。ご隠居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 、お前うるさいなお前、なんだ、矢次郎さんじゃないか、どうしたい、お前さん最近顔を見せなかったけどどっか行ってた、あ、またなんか悪さして捕まって冷や飯でも食ってきた、何冷や飯なんか食ってませんよ、いやちょいとね旅へ出てた、旅豪勢だね今、この時期に旅、あ、そういえばお前旅へ出たって去年の暮れぐらいからいなかった、長いこと言ってたんだ、どこ行ってた、ちょいとね北海道の方へ、北海道また遠くへ行ったね、今年のお前北海道なんて言ったらお前寒いだろ、寒いの寒くないのってもう大変な寒さ、今年は遠くに寒い、でもう北海道着いたでしょ、北海道着いたらね、着いた途端に体がねカチャッとこうなんか固まるような感じなんですよ、ですからねもうしょうがないから宿屋の方に行きまして、もう体を温めないといけないってんで風呂ね、常駐に風呂沸いてるかっつったら風呂沸いてるってんで風呂行ったんですよ、でもねご隠居風呂はね湯だから暑い、当たり前だろお前、風呂も湯が暑かなかったら風呂入れねえじゃないか、そうでしょそうでしょそうでしょ、だからね女中さんにねお風呂を埋めてもらってたんですよ、まあその間待ってる間にね足がね流しに凍りついてしまって、バカだねお前は、
足がお前流し凍りつくようなことはそんなことはないから、いやいやそのぐらい寒いんですからね。で、風呂は温まって、まあ、部屋に入ったんですけど、その風呂から部屋に行くまでの間にまた体が冷えちまうんですよ。ですからね、あの女中さんにまたあのお茶を頼んだんですよ、でね、女中がお茶を持ってきてくれまして、お茶をおかじりなさいって言うんですよ。なんだろうね、そのお茶をおかじりなさいってのはおかしいだろ。普通お茶ってのはお上がりなさいっていうのが普通だろ。俺もね、最初はね、変だなと思ったんですけどね、まあ、湯飲みをもらってひょいと覗いてみると凍ってるお茶が。お茶だってお前湯だよ。湯がお前凍るわけないじゃないか。なことやないよ。だからそのぐらい寒いんですって。いや、次の日の朝になりましてね、だから雨が降ってるんですよ。雨が凍って降るの、雨がね。まあ、北海道だったら雨がお前凍って降るだろ。雨が凍って降るはお前雪とかな、あられとかそういうものだ。元気元気元気って知らないからそういうことを言うの。違うんだよ、向こうの雨はね、まるでガラスの棒、あ、ガラスの棒、あ、ガラつららみたいなのが降るの。そんなお前、そんなつららみたいなのが降ったらお前傘させねえじゃないか。だからね、向こうの傘はね、ブリキでできてるの。ブリキでできてるの、ブリキの傘。そんなものがあるんですよ。あなた知らないからそういうことを言うんで。だからね、ご隠居、ちょいっとした雨じゃね、傘差さないんですよ、向こうの人。だってね、みんな差すでしょ。もうひょっとしたら差した場合、もうあっちでガンガラガン、こっちでガンガラガン、こっちでガンガラガン、ガンガラガン、ガンガラガン、ガラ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 って、もううるさくてしょうがないから、もうちょっとした雨では傘は差しません。大体雨払い棒という棒を持っていくんですね。なんかその雨払い棒っていうのは、このちょいと長めの棒にこう2本用意しまして、真ん中にあの紐がついてるんです。あのまあヌンチャクのちょいと大きいようなやつ、これをね、頭の上でくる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 っとこう回しながら雨を払いながら行くんですよ。なかなか優れもんでございましてね、うまいもんですよ、向こうの人。いや、私もね、ちょいとね、通りの向こうのタバコ屋にタバコを買いに行こうと思いましてね、番頭さんにちょっと雨払い棒を貸してくれないかって言ったら、いやー、およしなさいね、これは素人さんには無理です。何言ってんだよ、おいだ、江戸っ子だよって、ちょいとね、貸してもらって行ったんですよ。おー、うまいもんでね、おー、なんか、あれ、とタバコを買うまではよかった。でも、その帰り、雨棒の時計が耳たぶに2本刺さった。バカ野郎。バカだね、お前は。そんな雨の子、トゲ、何を言ってんだっけ。本当なんですから、そのぐらい寒いんですよ。でね、次の日になりまして、雨が上がりまして、いいお天気。ちょいと、せっかくだから近所をね、散歩しようかなと思いましてね、番頭にちょいとお礼でかけてくるからって言ったら、番頭さんが、これ持ってけ、金槌。散歩に行くのになんで金槌がいるんだよ。だから、あっしもね、変だなと思って、まあでも番頭さんが言うんだから、まあしょうがないから、じゃあちょいと お借りしますってんで、行ったんですよ。来たらね、北海道すごいですね。雪雪、雪、雪っていうぐらい、もう一面の雪景色、すごいですよ、真っ白。見たことないでしょ。もうすごいんですよ。でね、かなすごいななんてね、散歩してましたらね、ちょうど尿意ってやつですか、催しましてね、まあ、誰も見てないんで、ちょいとこの辺辺りで、子供の頃を思い出しましてね、富士山の絵でもこうひゅっとこう描いてみようかなって思いましてね、始めたんですよ、おしっこを。女の人は難しいんですけどね、男はできますからね。富士山のね、ちょうど5合目ぐらいまで行った時におしっこが凍った。だからおしっこが凍ったんですよ。おしっこが凍った、そんな。だからまあ、おしっこだってお前、体の中からまあ頭で出てくるんだよ。それだから、そう簡単にこう、おるんですから、それが。それで、
ここでこの金寿司が役に立つんだって私ふっとこうひらめきましてね。ですからね、この凍ったやつをねコチンって折るわけです。折るとまたジャッて出るわけでしょ、うん、これでまたコチンってこう折るわけですよ。またパキンってこう折るわけですよね。ジャですよ、ジャパキンコチン、ジャパキンコチン、ジャパキンパチンパチン、あーチャッチー、どうしたね調子に乗りすぎましてねこの金寿司で あそこを叩いちゃって、まあでもね冷えてますんでね先っぽがもう痛いの痛くないのバカなこと言ってるんじゃないよ本当に本当にバカなんですよ本当私ね。でこの、使った金寿司お土産でもらってきたんですけど、開けましょうか。いらないよそんなのじゃないからでもねご隠居驚いたのはね雪です。雪ある晩のことで私が寝てたら表の方でドタッドタッって音がするんですよ。なんだよそのドタッドタッっていう音は。いやあしもねえなんだなと思って泥棒かななんて思いましてね、ひょいとこう窓開けてみたら、なんとソフトボール台もあろうかというような大きな雪がドタッドタッって降ってるんですよ。また始まったな。雪なんてのは細かいもんだよ。なんだいそのソフトボールもあるようなそんな雪がお前降るわけ。降るんですよ。なんて言ったって北海道ですよ。北海道でっかい道ってこと知らないんですかあなた。いやそれがねダラダラダラって打ってまいりましてね、ダンってこう屋根の上まであっという間に積もってしまう。そんなお前積もっちゃったら表に出られないじゃん。そこはね向こうの人はちゃんと考えてるんですよ。家のねあの日差しが普通の日差しよりもガーンとこう長く出てましてね、その下をこうやって通ってどこでも行けるようになってるんですよ。なるほどね、お前さんの話もまんざら嘘ばっかりじゃないようだね。私もね東北の方に知り合いがいるからそういう話は聞いたことがある。そうでしょうそうでしょう。でねその雪の壁の中を竹ね、竹節がくり抜いてある竹が向こうとこっち側にピュッとこう通ってるんですよ。なんだそれ。そのまま通してどうするんですか。これちゃんと向こうの人は考えてますね。これがね竹の節ないでしょ。こっち側の人とこっち側の人がその竹を使ってお話ができるようになってるんですよ。すごいね、そんなことを考えてるのか。そうなんですよ、向こうの人はね、本当に朝早く起きるでしょ。朝早く起きるとね、おはようございます、おはようございますで、あの、隣の人ですからね、顔見ておはようございますっていうのができるんですけど、まあ、向こう側の人はね、もう雪の壁がありますんで、こう、なかなかできないでしょ。でもね、この竹を使えば、おはようございます、おはようございます、お、元ちゃん元気かいという話がね、できるわけですよ。でもね、これが、なんと、寒い朝なんかになりますと、そのおはようがちょうど真ん中あたりでコチッと凍るんですよ。だから、その凍っちゃうんね。で、次から次へこうどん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 来て凍ってしまうんです。竹の筒の中におはようがびっしり凍ってしまう。お前ね、なんかそんなおはようが凍るんですよ。でもね、その凍っちゃったやつはもう使い物になりませんんでね、これをね、取り外しまして、だいたい10センチぐらいの幅に切りまして、これをね、1本2円で売ってるんです。だから1本2円で売ってるんですよ。そんなお前買うやつがいるのか。いるんですよこれが。なかなか本当にね都合がいい、ね、これをねどう使うかと言いますとね、なかなか朝起きないようなね子供がいるでしょ。学校に遅れるね、大変じゃないですか。ですからねお母さんがねその子供の枕元に桶を持ってまいりまして、その中にお湯を張ってこの凍ったおはようを5、6本ポロッとこう入れとくわけですよ。そうするとね、中でね、おはようの凍ったやつが、じわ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 、おはよう、おはよう、おはよう、ああ、ちょっと、くっくら、急にびっくりするじゃないか、大きな声を出すんじゃないよ、本当に。ごめんなさい。しかしね、びっくりするといえば、私もびっくりしましたね。ある晩のことで火事だったんですよ。火事、おお、これは大変だった。もう大変なんてもんじゃないんですよ。あのね、火事だ火事だという声に、ね、私目覚めましてね、ここでね火事ったらね江戸っ子
で、まあ、血がパーッとこう騒ぐわけですよ。もろからピャンと脱いでね、表でピャーッと飛び出していったんだよ。その寒いのに、脱いでいったの、もうね、背中のね、織物でね、ちゃりとダーッとこう脅かしてやろうと思って。次郎さん、あなた、いつ織物入れたの？織物、ついうっかり入れ忘れたんで、肩肌入れた。寒いもんですからね。いや、現場行ったんですよ。ただね、すごいですよ。向こうの火事はこっちの火事と一緒。当たり前だよね。だから、カーッとこう、もーっと燃えてるんですよ。すごいですよ。でもね、その火事、だんだんこう、この燃え方がゆっくりになってくる。なんかおかしいなと思ったら、火事がペキッ凍っちゃう。はぁ、だから火事が凍るんですよ。お前さんって、火事、火だよ。火が凍る、何を言ってるんですか。そのぐらい寒いんですから。もう隣の人に聞いたら、今年は寒いもんですからね、いい塩梅に早く凍りましたってこう言うんですよ。もう私もね、もう次の日の朝早く起きまして、でもその火事の現場へ見行ったんですよ。どうなってるかなと思いましたら、町内の人がね、集まってまいりましたね。その火事をノコギリで小さく切って車に積んでるんですよ。どうするんだって言ったら、いや、これはもうこのままにしといてもしょうがないから、これをね、海に持ってって伏てる。もったいない、そういうことをするんじゃないよね。これ よかったら俺に少し分けてくれないかしたら、いや、こんなものだったらいくらでも持ってってくださいって、いやー、閉めたと思いましたね。なんで閉めたの？いやー、これをね、持って帰ってきて、あの見せ物なんかでこうやったら、あー、随分流行るかなと思いましてね、牛を5、6頭雇って、牛方を、まあ、10人ぐらい雇いましてね、これ牛の背中にもう積めるだけ積んで、氷の、凍った火事をカーッ積んでね、海を渡ってやってきたんですよ。ちょうどどのあたりですかね、あの福島のちょいと向こう側ぐらいですか。来たら、運悪く春一番、南の暖かい風がこっちから吹いてくるんですよ。そうしたら牛の背中の火事が溶け始めて、ガーッと溶けたと思ったら、一気にブワー燃え上がりまして、ほら大変だって、もう水をかけても全然消えない。これをなんと、焼け牛に水っていうぐらいですからね、全然消えないんですよ。わーんと燃えてしまいまして、まあ牛は真っ黒焦げで死んじゃって、かーもう大変ですよ。牛方の怒ったのなんのって、から牛どうしてくれるんだって、わーっと追いかけてきましたんでね、あーしまった、と逃げたんですよ。逃げて、でも、あ、福島の方へ逃げてったら放射線が危ないなと思ったんで、山の方へザーッと行ったんです。そうしたら目の前に三元四方もあるような大きな岩、あ、ここで俺の身体極まったと、なんか変な感じになってきたね。そう思ったんですよ。でもね、いいなと思って、その大きな石をクッと小脇に抱えて、お前さっきなんて言って、三元四方もあるような石がなんで小脇に抱えられるの。いやー、それがね、ちょうどいい具合に真ん中がキュンとこうくびれてましてね、ひょうたんみたいになってね、だからクワーッとこう抱えましてね、俺ちぎって言わなきゃ、ちぎって言わない、いやーってやったら、ったらいやーっと打ち方逃げていっちゃった。お前ね、なんてそんな石が、お前ちぎって言わなきゃ、ちぎって言わないってできるわけないんだよ。ちょうどね、出来たての石だったからね、やらかくよかった、これで俺も一晩で死んだなと思った矢先、そうですね、だいたい300メーターぐらいもこうでしょうかね、土煙がポッと上がったんですよ。そしたらその土煙がブッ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 バーッとこっちの方に向かってくるんですよ。おー、どうした、ブカーッと、ナナー、どうした、ナナーと思ったら、なんと三元四方もあるような大きなイノシ、そんな大きなイノシシはいないだろうね。やけに三元が好きだろう、本当に。いや、本当にいるんですよ、向こうの山の方は。すごいんですから。そのイノシシがね、ダーッとこう向かってくるわけです。ああ、でもね、あ、このままじゃやられるなと思って、ひゅーと見ると、松の木があったもんですから、そこでガーッとこう登っていきましたね。ふったら、そのイノシシもなかなか頭がいい。牙を使いましてね、根っこのところ、ピキッ、ピキッ、ピキッとこうやって掘るわけですよ。私もね、倒そうとしてる。まあ私はね、木の上でから木にしがみついて、気が気じゃないっていうのはこのことですね。またシャレかよ。いや、でもね、
ここでこのままにしててもね、倒されて食われちゃうでしょ。ですから度胸決めましたよ。ひゃりとね、イノシシの背中にイノシシ乗りになって、お前それを言うなら馬乗りならいいんですよ。イノシシですからイノシシ乗りで、ね、でもね、イノシシもね、たーっとって暴れるわけでございましてね、あ大変だ大変だって暴れるでしょ。私も振り落とされちゃいけないってんで、ひょいと手を後ろにやると、なんとイノシシの尻尾が手に触った。カーおラッキー、わー体に32枚って余ったやつで8枚切らしてる。おい、ちょっと待って、八郎さん。イノシシの尻尾がお前そんな長いわけないじゃないか。いや、何言ってんのか、3軒もあるようなイノシシですから、尻尾だって長いんですから、バーッと。でね、ここで、このイノシシをね、私この刀で持ってね、ダーンとこう背中に突きつけて殺しちゃおうと思いましてね、キャーってやったんですけどね、なんせ三軒もあるようなイノシシでしょ、なんもう、硬い、怪我がもうすごい、甲羅のように硬く、もう全然歯が立たない、これしょうがないなと思って、あでも腹の方は柔らかいだろうなと思って、腹の方をまさぐったら、ほっ、金玉。金玉がついてるじゃないですか。あこれはひょっとしたら、急所で違いないなと思いましてね、その金玉を思いっきりガーッと握り潰してやったんですよ。そうしたらコテッとこうね、イノシシがこうやけに脆いね、そのイノシシも。でね、獣の中にはよくね、死んだふりっていうのをするやつがいるっていうでしょ。で先ほどの刀でもってね、腹をね、とどめをピャーッと裂いてやったんですよ。そしたらその腹の中から子供のイノシシが16匹、ブワー親の仇、ブワーって出てきたんですよ。16匹もか、そう、獅子の16匹。じゃあ、八郎さん、え？お前さんね、まあ、ちょっと休もう。ね。大変なんだよ。もう汗かいちゃって、もう大変なんだよね。もう、いいよ、もうお前さんの話は。うん。で、ところで、八郎さん、お前さん、そのイノシシを、何を握って、殺したんだよ。ですから、腹の下にあったあの金玉ですよ。あ金玉したらオスだろ。ほらそうでしょ。根拠さんだってついてるでしょ、金玉。ね、オスでしょ、私だってありますよ。見せましょうか。いい、見せなくたっていいんだよ。お前、そのとどめを刺した時に腹を裂いて、何が出てきた、子供のイノシシ。オスの腹からお前どうしてその子供が出てくるんだ。何を言うんですか、そこが畜生の浅ましさと。バカなこと言うんじゃないよ。しかしね、八次郎さん、お前さんここに来る時からずーっと気になってたんだけど、その格好一体何、何ってこれ山伏ですけど、だからどうして山伏の格好をしてるんだって言ってるの。なんてご隠居、山伏でなきゃうまくホラが吹けねえ。